はい、皆さんこんにちは、春です。今日ですね、こちらのサービスマニュアルが、届きました。よいしょ。はい、でですね、一応まあして、ですね、こう燃料タンクの取り外しとかってここに書いてありますが、随分簡単に書いてあるんですよね。取り外すシート、車体の章、3章、左右サイドのカバースクリュー。なんかもっと事細かく書いてあるのかと思ったら、なんか、なんだろうな、ある程度分かってる体で書いてあるんだが、ちょっとこれをですね、素人がこれを見てやるっていうのは結構至難の業だと思いました。フェアリングの書いてある、こういうの、フェアリングの取り外し方とかカバースクリュー、こういうのはなんかこうあれですね、グリース塗るところとか書いてあるんだ。ちゃんとトルクとかもちゃんとみんな書いてありますね。まあまあいいや、よかったよかった。まあとりあえずですね、何かあった時にはですね、書いてあるんだ、ちゃんとシートの取り外しとか、サイドカバーの取り外しとか、そうよかったよかった。はい、とりあえずですね、こちらの、私のは6型なんで、サービスマニュアル補足版ってやつですね。こちらの補足、なんかこういろいろ2004年から2006年モデルって私の一番下に書いてありますけれども、こちらはですね結構厚いですよ。はい、こちらを買いまして、届きました。一応これからですね、私なりに整備していくのに、まあ私なりと言ってもいろんな ZZR 乗りの方の、整備手帳を見ながら、またこれプラスで、ちょっといろいろとやっていきたいと思います。はい、はい、それではですね、サービスマニュアルが届いた。結構熱いですよ、ほら、という、動画でございました。今日はですね、ちょっとですね、仕事早く終わったんで走ってきたんです。ちょっと那須の方行ってきまして、行って今さっき帰ってきました。はい、それでは、サービスマニュアル届きました。以上です。ありがとうございました。